放送席、放送席、そしてバファローズファンの皆さん、今日のヒーローは投打のヒーロー3人、ルーキー山岡泰輔投手、伊藤光選手、そして足立良一選手です。まずは山岡選手、今シーズン4勝目おめでとうございます。今の気持ちはいかがですか？そうですね、やっとホームで初勝利を挙げることができて嬉しいです。ファンの皆さんも待っていたと思いますよ。気持ちいかがですか？いや、たくさんのファンの方の前で、ホーム初勝利を挙げて嬉しいです。今日試合前はリラックスした様子も伺えたんですが、今日のマウンドはどのような気持ちで上がったんですか？そうですね、先週ちょっと情けないピッチングしてしまったんで、今回は見返してやろうと思い切り投げました。この思いがあって7回106キロの力投、内容ご自身で振り返っていかがですか？まあ、最初はちょっと自分の中であれちょっと違うなと思ってたんですけど、後半掴むことができたんで後半は良かったです。今日も粘りのバッティングを見せてくれました。お隣の伊藤選手のリードいかがでしたか？いや、久しぶりに組んだんで、まあ、お互い話し合いながらすごいいいピッチングができたと思います。そしてまたそのお隣の足立選手をはじめ打線の援護も非常に心強かったんじゃないですか？そうですね、最初足立さんにファインプレーで取ってもらって、これで流れに乗れると思って投げました。この足立選手、伊藤選手はどういった選手ですか？優しい先輩です。伊藤選手、いかがですか？なんすか？山岡投手の言葉いかがですか？いや、絶対思ってないですさあ、いい形で明日の西投手へのバトン渡せますね。そうですね、明日も勝ってくれると思うんで、あとは任せました。さあ、また次への登板、ファンの皆さん期待していると思います。意気込みをお願いします。なんとか、勝ち数増やして少しでも順位上げれるように頑張っていきますので、応援よろしくお願いします。ありがとうございました。山岡投手でした。さあ、続いて山岡投手を好リード、そして2打点の活躍、伊藤選手に伺います。まずは守備では山本投手の見事リード、さすがですね。もう一回言ってもらっていいですか？見事な好リード、さすがでした。ありがとうございます。今日はどのような思いでリードされていましたか？大輔ですね、まずホームで勝たせてあげられなかったので、まあ、僕も組むのも、まあ、千葉で1イニングだけかぶったんですけれども、なんとか、まあ、ケンヤがいつもリードしてる映像を見てイメージして、今日、まあ、絶対前回やられてたんで楽天に今日やり返したろうと、まあ、僕もそういう気で言いました。そして打っては5回同点タイムリー、6回には貴重な追加点でした。まず9球粘った同点タイムリーのあの打席を振り返っていただけますか？まあ、足立さんがデッドボールでも、体張って出てくれたんで、その後に、まあ、ワイルドピッチで、進んで、次が松坂なんで、やっぱり僕で、まあ、アウト取りたいと、まあ、向こう思ってると思ったんで、僕はなんとか粘ってまず塁を進めようと思ったんですけど、すごいいい結果で、タイムリー出たんで、その意識だけでした。そしてチーム勝ち越して迎えた打席、初球でした。あれはいかがでしたか？まあ、甘く来たボールは全部真反応して打っていこうと思ってたんで、まあ、Tさん、足立さんゆっくり返せるように、狙っていったんですけれども、まあ、力がないんでフェンスは越えなかったんですけど、まあ、1点入れたって良かったです。昨日、今日と本当に粘りと積極的なバッティングが光る伊藤選手なんですが、ご自身今のバッティングどう感じられてますか？もう毎打席自分のやることっていうのは絶対あると思うので、それに対してしっかりまあ対応できていると思いますし、まあ今日もバント一発で決めたりとか、チャンスではランナー返したりとか、そういうことがまあできていれば
まあ、打線でつながっていくと思うので、自分の9番という役割はすごい大事だと思うので、そういうなんすかね、つなぎの役の一人として、まあ、何でも頑張りたいと思います。これからも伊藤選手の攻守での活躍を期待しています。ファンの皆さんに最後のメッセージをお願いします。どんな状況でも、いつも熱い声援ありがとうございます。僕らも、どんな状況でも一生懸命頑張ってますので、まだ球場に足を運んでいただいて応援よろしくお願いします。ありがとうございました、伊藤選手でした。さあ続いて見事勝ち越しタイムリー足立選手に伺います。あの大きなチャンスの場面、どのような意思で打席に入ったんですか？ OK ですか？あのチャンスの場面、どのような気持ちで打席に入ったんですか？ああ、そうですね。ちょっとみんな繋いでくれたんで、まあなんとか自分も繋げていけたらいいかなと思って立ちました。さあ、その一つ前の打席でちょっとヒヤッとするデッドボールはありましたが、あれは本当大丈夫でしたか？いや、痛いです。まあ、それを感じさせない見事なバッティングでしたね。そうですね。打ててよかったです。さらに3回の天川選手の打球をジャンプして素晴らしい守備を見せてくれました。あれはいかがでしたか？もう打球が速かったんでちょっとあんまり見えてなかったですけど、まあ、グローブ出したら入りました。本当にさすがのコメントなんですが、山岡投手もあの守備に助けられたと話していました。足立選手にとって山岡投手はどんな選手ですか？どんな選手？いい選手です。先輩としてはどういったコミュニケーションを取っているんですか？コミュニケーション、そうですね、まあ、いろいろ話します。これからも頼れる先輩で。はい、頼れる先輩でいます。さあ、攻守で山岡投手の勝利、チームの勝利を導きました。皆さんの活躍でチームは首位楽天とのこのカード勝ち越しを決めて明日の試合を迎えます。最後に足立選手、ファンの皆さんに熱い意気込みメッセージお願いします。そうですね、ちょっとまだ勝たなくちゃいけないんで、まあ、明日からも連勝できるように頑張りますので応援よろしくお願いします。ありがとうございました。今日のヒーローは東京のヒーロー3人、山岡投手、伊藤選手、足立選手でした。それでは皆さん、今日のヒーロー足立選手、伊藤選手、山岡投手と一緒にさらに一つになりましょう。参ります。明日は7月ラストゲーム、3連勝に向かっていくぜ、ビーズスピリッツ。勝利をつなげて、つなげて、ありがとうございました。Tonight, and we just know we got your heart. So I never gonna wait, I'm making. Wanna shout it out, making. So I, alright.